我が家にて小さな命が誕生してきました。お母さんは小さな子を大切に育てて、お父さんは大切な家族を守ってくれています。ヒナがこれぐらいの大きさになると巣上げの時期です。けど我が家では巣上げはしません。子供が飛び立って巣立ちするまで親鳥と一緒にいさせます。巣上げすることにメリットがあります。それは手乗りインコになることです。手乗りインコということは飼い主を怖がらないこと。つまり飼い主と一緒に生活する中でストレスがたまらないということです。巣上げするデメリットもあります。この時期のヒナは3時間おきぐらいにご飯を与えないといけません。それと室温、湿度の管理をしないといけません。それなりの飼育経験が必要になります。親鳥と一緒にいさせることのメリットもあります。子供を巣上げしてしまうと、親鳥は次の産卵準備に入り、特にお母さんの体への負担がかかり、いろんな病気にかかる可能性があります。それを防ぐことができて、正常な発情周期にすることができます。それと、これは私が一番思っていることですが、子供が大きくなるまで親と一緒にいさせたいという私の気持ちです。親鳥はあまり食事をとらず体重が減っても子供を育ててくれています。どんなに疲れていても子供を守ってくれています。この親の姿、子供に対する愛情を見ていると、親から子供を引き離すことができないのです。しかし、巣上げしないといけない子供もいます。この子の名前は琴音と言います。親鳥は琴音を大切に育ててくれていましたが、他の女の子に巣を奪われたのです。そして巣の中にいた琴音が襲われそうになった時、保護しました。環境が変わり、親もいなくなって怖がっていましたが、差し絵をして声をかけコミュニケーションを取るうちに、私を見つけると寄ってきてくれて、可愛い声で泣いてくれました。順調に大きくなった琴音は、私のことを親だと思ってくれて、巣立った今でも私に近づき、一緒に遊んでくれます。小さな2羽の兄弟。下の子が骨格が歪み、足が開脚するペローシスの状態でした。下の子が動きやすいように柵のある巣に変えました。この子の名前をつぼみと名付けました。お家が変わってもお父さんもお母さんも子供たちのお世話をしてくれました。しかし上の子が大きくなり巣立った後、親鳥がつぼみのお世話をやめてしまったのです。突然親鳥と仲良しだったお兄ちゃんがいなくなり、一人ぼっちになったつぼみは泣かなくなりました。私は親代わりになるようにとお世話をしたのですが、親代わりにはなれませんでした。それでも私はつぼみが寂しくならないようにお世話をしました。ずっと寄り添ってあげました。つぼみも頑張りました。みんなと一緒に飛べるように頑張りました。そして元気に飛び立ち、巣立ちしました。今、つぼみは泣くようになり、友達もできて、元気に過ごしています。この
まだまだ小さな子、10日前に素揚げしました。お母さんが子育てをやめたのでした。あまりご飯が食べていないのがわかり、緊急に素揚げして私がご飯を与えました。そして10日が経ち、他の子と同じぐらいに大きくなりました。この時にお父さんが自分の子供を見つけてくれて、子供のお世話をしてくれました。一安心です。お父さんの支えがあり、順調に大きくなった小さな子。その時、突然の訪問者が現れたのです。まだ1歳にも満たない白い羽の女の子。小さな子を見つけ、寄り添ってくれたのです。もちろん、お母さんでも姉妹でもありません。ただ、小さな子を見つけ、お世話をしたくなったのです。小さな子は、はじめは怖がっていたけど、女の子に甘えるようになりました。やっぱり、お母さんと離れて、寂しかったのだと思います。この白い羽の女の子が、お母さん代わりになってくれました。羽の色もはっきりしてきて、順調に大きくなった子。お父さんも変わらずにお世話をしてくれましたが、自分でご飯を食べれるようになり、泊まり木に泊まれるようになった時、お父さんは見守るだけでお世話をしなくなりました。子供がもうすぐ巣立ちすることが分かっているみたいです。巣立ってしまうと自分で生きていかないといけない。それを子供に教えているのかもしれません。みんなに育てられた小さな子は、もうすぐ巣立ちです。素揚げをするかしないかは、そのうちの生活環境によります。どちらもメリット、デメリットがあります。ただ、言えることは、子供のことを第一に考えて大切に育てること。飼い主の都合に合わせるのではなく、小さな命を守ること。子供たちは未来の希望なのだから。